今日は初詣、ざっと警備の様子をお届けしたいと思います。はい、お待たせしました。どうぞ渡ってください。境内で大変な混雑となっております。足元十分お気をつけてお進みください。こちらの交差点の安全注意事項は、歩行者が横断しているにもかかわらず車両が接近してくるということが一番の危険のポイントとなってまして、接近してきた車をしっかりと止めて歩行者を安全に誘導するということが求められる場所となっております。はい、今こちらマーシャルになっています。前が進んだらお進みください。お疲れ様です。お疲れ様です。はい、今回初めてのイザナギ神宮初詣の警備となったんですけれども、どうですか、やってみて。ちょっと最初の時は大変やったんですけど、だいぶ慣れてきました。なるほど、やっぱり車がだいぶ路中したかなと思うんですけれども、どうにか排除できたと、はい、いうことでよかったです。まあ、去年はね、結構ね、その排除の時に、まあ警察呼んだりとか、いろいろあったんですけど、今年はそんなことはなかったですか。そうですね、まあ、そこまでもめることなく終わったです。今年の抱負は何ですか。1級の資格免許取れるように頑張ります。なるほど、まあ、やさんにも取れたんで、僕でも取れると思うんで頑張ります。お前ふざけんなよ、必死に頑張って勉強したんだから俺だって。今回の動画はいかがだったでしょうか。塗装セキュリティでは一緒に働く仲間を募集しております。神戸、淡路島、徳島に営業所がございます。旅費25,000円、光熱費込みの独身寮もございます。家族寮もございます。詳しくは動画概要欄または塗装セキュリティを検索してご応募の方よろしくお願いいたします。